皆さんこんにちは。今回の動画では現在世界中で医療大麻や嗜好用大麻が解禁されている理由について解説していきます。2014年1月1日よりアメリカ合衆国のコロラド州では全ての成人に対し嗜好品としての大麻の販売を認める法律が施行されました。オランダのアムステルダムは有名ですね。コーヒーショップと呼ばれる大麻販売店があり、免許や許可証等の必要がなく大麻の購入ができます。ウルグアイでは2013年12月、世界で初めて大麻の栽培や消費が合法化され、登録制での生産や消費ができるようになりました。ヨーロッパや南米などでは大麻を非犯罪化としている国も増えてきているのが現状です。こうして世界中で大麻解禁の動きが強まっている中で、医療目的での所持も完全に禁止されている日本では想像もできないかもしれませんが、世界中には大麻解禁の流れが加速しています。各国がこぞって大麻を合法化するにはそれなりのメリットがあるためでしょう。そこで今回は世界中での大麻解禁の流れを詳しく解説していきます。ぜひお楽しみください。そもそも大麻とは麻の果敢、葉を乾燥または樹脂化、液体化させたものです。麻から作られる薬理作用のある物質で、日本では大麻取締法により所持、栽培、譲渡等が規制されています。主な大麻喫煙による症状としては、気分が高揚し多幸感が生じたり、色彩や音の感覚の変容などがあります。肉体的な中毒性も低く、依存性に関してはあまりないのが事実です。大麻解禁論者の多くは解禁の理由として、ヘロインやコカインなどのように中毒性の高いハードドラッグと比べ、大麻には中毒性、依存性が圧倒的に少ないことを挙げています。アルコール、ニコチン、コカイン、ヘロイン、カフェインの5つの物質と大麻を比較した際には、依存や離脱、耐性という点においては大麻が最も低いという結果になっております。日本でもお酒やタバコをたしなむ方が多いですが、大麻の中毒性はお酒やタバコに比べて低いことが分かっております。そこでなぜ大麻合法化の動きがあるのかというと、大麻がアルコールやタバコに比べてはるかに無害なものであるということは国際的にも周知の事実となってきていることによります。その他の薬物と比較した場合の無害性については、40年以上も前から WHO 世界保健機関でも報告されています。また、犯罪組織の資金源となっている大麻の不法流通を州政府が管理して根絶につなげることや、経済の発展、税収確保が主な狙いです。日本では暴力団やマフィアなどの犯罪組織が中心に大麻の密造・密売を行っておりますが、日本で大麻が合法化されれば犯罪組織が大麻を製造してもほとんどお金になりません。そうなれば犯罪組織の資金源が減り、ゆくゆくは犯罪組織壊滅につながるかもしれません。また大麻は鎮静作用があるため、怒りなどの感情で衝動的な行動を起こしにくくなります。実際に大麻を合法化したコロラド州などでは、殺人や性犯罪などの犯罪が減少したという報告もされています。大麻を合法化することによってより治安の良い世の中になるかもしれません。そして大麻が合法化になれば、大麻利用を目的とした観光客なども増加します。大麻を求めて他国の外国人が日本に集まるので、多くの外資や現金を手に入れることができます。また観光客が増加すれば、大麻だけではなく飲食店やホテル、娯楽施設などへの利益にもつながります。次に税収の増加に関してですが、現在日本で大麻に代わる嗜好品といえば酒とタバコです。これらの嗜好品には税金がかけられており、国の大切な収入源となっています。平成28年の国税収で酒とタバコが占める割合は 4% で、酒税が 2.2%、タバコ税等が 1.7% となります。金額にしてみると、酒税では
1兆3590億円、タバコ税等では1兆658億円となっています。凄まじすぎる金額ですね。このように嗜好品では多くの税金をかけることができるため、大麻を合法化すると多額の税金を課すことができます。大麻は違法であるため、もし合法化されれば酒やタバコをしのぐ可能性もあります。ちなみに2012年に大麻が合法化されたコロラド州では、大麻の税収が2014年に6700万ドル、約67億円から2018年には2億6600万ドル、約266億円と大幅に増加しています。アメリカでは大麻を低年齢で使用し始める人も多く、大麻を1年で1回以上吸う12歳以上の人が2900万人に上るという背景もあり、合法化して管理した方が良いという判断をしたことも理由の一つです。諸外国では大麻の薬効成分であるカンナビノイドが病気の治療に役立つことが認識されて、医療のために使用できるようになってきています。日本では医療用の大麻も禁止されていますが、その薬理作用の有効性が認知されるにつれ、諸外国では医療用の大麻利用が増えているそうです。医療大麻はがんやエイズなどの大病の特効薬としてだけではなく、転換においても劇的な治療効果が認められています。大麻は約250種類の疾患に効果があるとされているのが現状です。さらに医療大麻には効果以外にも多くの利点があります。一つ目として、治療法がない病気や疾患に対して治療法となる可能性がある。二つ目は、品種が多いため病気の症状などによって処方する大麻を変更できる。三つ目が、大麻は薬の開発のように莫大な時間やお金はかからず、製造も安価で簡単にできる。4つ目が、摂取は吸引や服用など他の薬と変わらず、子供から大人まで簡単に使用することができる。5つ目が、大麻自体は副作用が少ないと言われており、副作用を心配する必要がない。医療大麻には今まで治せなかった病気を完治または緩和させる効果がある可能性が大いにあり、多くの患者さんを救うことができるかもしれません。いかがでしょうか。もちろん解禁にあたっては批判も多い大麻ですが、解禁して救われた命が多いのも事実です。日本では解禁されていないので、病気に対して治療を行う際には医療大麻が認められた国にて治療を施してもらうのがいいでしょう。MJ チャンネルでは大麻に関する情報を分かりやすく解説していきます。少しでもいいなと思ったらいいねボタンとチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。 Twitter とブログも頑張ってますので、よかったらチェックしてみてください。それではご視聴ありがとうございました。